2004年12月26日の日曜日の朝7時58分、アチェが揺れました。アチェ人はこのような大きな地震が起こることを全く想像していませんでした。その後間もなく、海の波が大地を破壊し、人、道路、家はもちろん全てを破壊しました。津波に襲われた地域はただ広い地面だけを残しました。しかし、津波が襲った時にいくつかの建物がまだ残っていました。モスクは海に近くてもまだしっかりとした状態で残りました。ウレーレの港に停泊をしていた発電船として使用された鉄製の船、重さ2600トンもありましたが、津波がその船を運び去り、港から4キロ離れたプンエーブランチュに移動させました。ランプロ村の居然も波で家の屋上に運ばれました。アチェ人は津波のことを知らなかったため、被害は大きくなりました。死傷者だけでなく、インフラも非常に深刻な被害を受け、回復に10年以上の長い時間を要しました。アチェ州の南西にあるシムルーという名前の島では、津波のことをスモンと呼びます。シムルでは1907年に津波が発生しましたが、その時から地域コミュニティで子どもたちにもその話を伝え続け、その伝承は伝統的なものになりました。そのおかげで2004年の津波が発生した時に彼らは早く逃げることができ、86,154人の住民のうち7人だけが亡くなりました。一方、他の地域では2004年の津波の後で、アチェ人は過去に津波の経験があったことを知るようになりました。アチェ語は津波はイーブナと呼びます。ツモンは芸術を通して地域社会に伝え続けたため、2004年までその伝承は残りました。ツモンはナンドン、シムル語で歌の意味を通して、地域社会に伝えます。日常生活においてナンドンスモンという津波の歌はガーデニング、釣り、または子守歌として子ども間に伝えられます。シムルで行われるいろんなイベントでも伝えられます。このナンドン、スモンのおかげで2004年のスマトラ沖地震が発生した時、シムルの住民を救いました。イーブナはアチェ語で大きい波という意味で、古代のテキストで書かれた津波の物語です。しかし実際は全ての人がそのテキストを読んでいるわけではなく、社会に伝えるわけでもありません。両者の違いは、イーブナは古代テキストとして書かれていましたが、地域社会に伝えられず、ツモンはテキストで何も書かれなかったのですが、地域社会に伝わりました。津波の日の後、被災者は避難所のテントに住んでいました。その1週間後、地域外のボランティアの先生が来て、子どもたちはテントで勉強を始めました。国内と海外の多くのボランティアが来ました。彼らは服や食べ物を提供し、残っていた残骸をきれいにしました。2005年2月の月末に被災者はバンダーチェとアチェブサルのいくつかの場所に木で建てられた避難所に移動し始めました。2005年4月、インドネシア政府はアチェを再建するために BRR アチェ地震津波復興庁を設立しました。当初、政府は海岸から
4キロメートルまでは住民の家を建てることを許可していませんでした。しかし、漁師として働く人がいるため、多くの人が反対しました。そのため、復興の過程で BRR はマスタープランに従って実行せず、住民の希望に沿って元の場所に家が建てられました。現在、バンダーチェで6つのエスケープビルディングがあります。海岸や被災地にも避難標識が設置されています。マングローブや松の木も防災の自然要塞として海岸の近くに植えられています。現在、アチェの学校では防災に関する教育がありません。でも、毎年津波記念日の前に政府や大学や団体が津波訓練、津波のドラマ、写真の展覧会、ドキュメンタリー映画上映会、防災に関する活動を行っています。このような活動は津波の危険性を社会に思い出させることを目的としています。災害はいつか繰り返すので、2004年の津波の被災者の話は死傷者を最小限に抑えることができるように、将来の社会にその話が伝えられなければなりません。その思いを伝えることが、この本をディセンバー26というタイトルで作成した理由です。この本は13の被災者の話が書かれ、津波の時の写真と16年後の現在のアチェの写真もあります。それらの話はどのようにして自分が救われたか、波の中でどうなったかということも書かれています。災害は必ず繰り返します。そのため2004年のスマトラ沖地震から学んで、日本も同じ2011年東日本大震災から学んで、未来の社会にその経験を伝えることが大事だと思います。いつかまた災害が発生した時、私たちはそれに対してもっと備えることができます。私たちの子供や孫に、私たちや私たち以前の人たちが経験したことを繰り返させないようにしましょう。